きつ。きつい。結構急ですね。傾斜が20度くらいありそうな感じです。とりあえずここに行ってみようと思います。宝石寺って読むのかと思ったら、宝石寺って読むみたいです。あれ、いけないかな。ここから上に行くと多分、天王山の方に行けるんですけど、天王山への入り口だと思うんですけど、ありますね。天王山。The top of Mount 天王。ただまあ、いろいろ災害が、この前台風が来たんで、ちょっとその影響で入れないみたいですね。あと地震とかもあったんでね、入れないみたいなんで、おあ、なにこれ。指輪じゃない。なんかゴムバンドがついてますね。髪飾りですかね。廃屋見つけました。そこはどうやって、どっから行けばたどり着けるんでしょうか。確かね、さっき、右に分かれた道があったんで、その脇道からちょっと行ってみたいと思います。これですね。こっから、天王山竹林の小道、山崎商店、400メートル。ちょっと行ってみましょう。まあ、できればさっきの廃屋にも行ければいいんですけど。
お、京都府あんまり映したらダメです。ポストがありますけど。現役の民家ですかね、これ。ちょっと行ってみましょう。道がね、でもしっかり続いているんで、廃屋ではないのかもと思ったけども、見た目はでも木とかがね、結構伐採されてるんで、多分住んでらっしゃるお家だと思います。本当にね、台風が本当にものすごい風だったんで、こんな感じで真っ二つに、しかも斜めにね傾いてしまってます。ちょっと行ってみましょうかね。ですね、インターホンが電源がついてたんで、多分いらっしゃると思います。だから勝手に入ってはいけないと思いますね。これであれですか、道は終了ですかね。確かでも山崎晴天か商店かにつながってるっていう表示があったんで、でもたどり着いたのはこの民家という。そういうことか。こっちも道が続いてたとかっていうわけでもないか。ってわけでもなさそうですね。謎の民家。まあ民家自体は別に謎でもないんですけど、表示が謎です。こっちか。こっちですね。おっと。ちょっとね、見えてなかった。
ああ、そうですか。出口の方も封鎖になってるし。そうですね。ありがとうございます。なかなかこっちの方まで迫ってるんですよね。ということみたいです。ああ、やっぱり住民の方だったんですね、あの車。ここに置いてた車。そうですね。まあ、台風がなければ、ここ行けてたんですけどね。女の人かな、女性の方でしたね。50歳くらいか、そんな。ことでね、まあ、台風で、天王山への登山道も封鎖されてましたしね。かなりまあ被害が大きかったということだと思います。この美術館が結構有名らしいんですけど、アサヒビールの美術館、ビールの美術館ではないんですけど、なんか有名な絵とかが飾ってあったり、確かに900円で入れたと思うんですけど、今日はやってないですね。ちょっと覗いてみますか。これもあれですかね。台風
風でやられたんですかね。それかもともとこういう感じだったのか。ああ、ちょっとわからないですけど。で、あっちがね、あっちの丘に住宅街があるんですけど、あっちは八幡市ですね。この辺はでもちょっといい感じの屋根裏っていう看板があります。古いの好きな人。流木がありました。なんかちょっと変わったお店みたいな、古いもののお店。ことで、さっき現在地がここですね。で、さっき行こうとしたところがこれです。観音寺ですかね。で、まあもっと登っていったら、多分普段は天王山山頂、山崎城があったとこまで行けると思うんですけどね。今日はちょっと災害の影響で行けなかったので。で、もうすぐ駅が JR と阪急とあります。で、結構ね、便利なところですね。便利だけど、少しこう、卑怯感というか、まあ、さっきの民家もそうですけど、民家とかお店もそうですけど、少し卑怯感が。こっちの路地裏行ってみようかな。
ここ行ってみよう。大黒天でしたよね。宝寺宝寺で、宝寺って読むのかちょっとわかんないんですけど、ちょっと地図になかったんですけど、まあとりあえず上の方に上がっていこうと思います。ありましたね。宝寺。これは違うかな。いまいち、確か左矢印だったんで、ここではないと思うんですけど、まあ、ちょっと行ってみますか。きつい。
あれかな。あったあった。大黒天神と書いた旗がありました。金運、承福、商売繁盛ということらしいです。おお。仁王門が、仁王門ですね、これ。勇ましい感じで。2体おられます。おお。あ、これね、看板を一応、さっきと同じ看板ですね。同じお寺の名前が書かれてますけど、だいぶ錆びついてしまってますけど。五重の塔ではないですけど、1、2、屋根が3つ塔がありますね。一夜の塔。あとはこれなんだ。殉職なんかな。殉の次の漢字がちょっと読めないんですけど、17子墓。多分戦いで亡くなった兵士かな、戦士か兵士かな、ここで弔われてるっていう感じですか。やっぱりそうですね、天王山ハイキング道、やっぱり通行止めってことで合ってましたね。
そうですね。宝石寺、観音寺、宝石寺か、観音寺、小倉神社かな。ハイキング道も、しばらく通行止めっていうことです。登頂するとこんなんがもらえると。宝石寺、閻魔大王、鎌倉時代のお寺です。設立が鎌倉時代に建てられた。これ縁結びの桜って書いてますね。天王山、お寺のこれが本殿だと思うんですけど、天王山ってバンと書かれてますね。これが宝寺、宝で宝寺なのか、こっちには宝石寺って書いてるから。やっぱり同じイコールだったんですね。これ宝石寺と宝寺ですかね、多分読み方。秀吉出生はなんかちょっとね怖い石像が、仏像かな、お地蔵さんですかね、感じは。あんまりこういうとこにお地蔵さんがいるのは見たことない。ライトを消しました。なんかね、視線を感じますね。このくらいですかね。金運、商売繁盛なんで。ということで、お祈り、お参りをね、しておきます。5円がね、いいって、縁起がいいって聞くんですけど、5円がないんで、1円玉で、5円分。大野瓦。結構高い。
まあ一応こっちも参拝しといて、真っ赤ですね、お賽銭箱。まあまあお寺なんですけど、少し神社っぽい感じはしますね。鳥居もこっちにありますしね。ここも通行止めみたい。いや、カエルか。あらら、台風、これも台風で木がね、やられてますね。